西川常山は、江戸時代中期の佐渡奉行所地駅人。両津恵比寿にある村雨の松の植樹者。両津郵便局右端に見えるのが、村雨の松。延を2年佐渡奉行所定とこや番役となり、霧前20票三人縁を受けた。法歴2年恵比寿港番所役、法歴3年大官支配、法歴12年恵比寿港番所定番役、明和5年佐渡奉行支配。 長年恵比寿で感食に甘じていた間、鈴木北古の死者で、鈴木逸始め、鈴木金宝、中山進室、藤沢小山等と死分を研鑽した。また、番書裏手に、漁師等の目印となるよう黒松を植えたところ、後世大きく成長し、明治34年、小崎紅葉により、紫の松と命名され、昭和31年3月23日新潟県。 天然記念物に指定された。名は7年に山形役に転じた。安永4年に1月前年分地方、銀山方、環状仕上げのため江戸勤務を命じられ、7月赴任し、安永5年8月帰京した。天明元年にも同じく江戸に勤務し、天明2年8月帰京した。雄総理、片山健山に、監視の添削を受けた。天明3年9時方役。 完成3年より企画広間役、文化元年金倉定番役、二十二部地。文化二年老水のため退職し、9月16日71歳で、病死し、大安寺に葬られた。西川長江門西川東兵西川長江門西川、長江門広明西川忠下優、厚志休。ありがとうございます。